Welcome to God Morning. どうも、シビです。シビです。イフリートっていう、今回じゃないですけどね、B 殴ろうかな、みたいな。初動のみに、すべてをかける。B じゃなくて C になりそうです。あ、惜しい。薄皮一枚傷ついただけだ。もはや何も言えない。自分本当に X の防衛をお願いします。よっしゃ、ちょっと殴れたぜ。自分本拠点 Z の攻撃する機体を選択して、出撃する地点を選択して、そしてさらに今度は B。 ナイスショー。やべ、チューン削られてますけど、ダメやん。お互い様か。どうしようかな。はい、エレガントに回収いたしましょう。アムロ、行きまーす。各員には風船激闘を願う。指揮官からの指示です。拠点を奪取しました。運の悪い連中だ。拠点を占領した。ミノフスキー粒子散布の影響で一時的にレーダー機能が停止します。ミノフスキー粒子量減衰、レーダーが回復しました。修理は任せておきなさいって。お願い、修理して。このコンピューターで簡単に動きが読めた。一体どういうつもりで。指揮官からの指示です。
その程度。薄皮一枚傷ついただけだ。あって仕事すんな、本当はこいつは。この程度で引いていては、シャアに笑われる。いや、ビームになりたいなーと思って見てるんですけどね。かかってこい。まあ、いいか。いや、いいっていうのは何かっていうと、イフリット狙うか。やっぱで目立つから、なんかヘイトが高くて。見せてもらおうか。連邦のモビルタンクを補正したとやら、守っているだけでは勝てません。拠点をいただきました。敵艦を落としました。何逃げ。まあね、コスト差です。このままでは防衛ラインを突破される。もう少し頑張れ。よくもやったから。この屈辱忘れん。盾が剥げてしまったのが痛い。まあいっか、仕方ない。あんなとこから投げてやがる。そこだ。カメラがでしょ。いやー、本拠地見習わないと。自品、出撃する機体を、自品なパターン。出撃する地点を選択してください。かといってどのルートから行くかっていうのはこれちょっと難しいところで、B なんですけどね、中央なんですけどね。ここは完全にネズミマップ。押されてんだよね、普通に押されてんだよね。出撃する機体を選択してください。出撃する地点を選択してください。そこだ。めんどくせ。エレガントに回収いたしましょう。地雷があるだろうけど。いいでしょう。サンプルデータは大いに越したことはありません。落ちろ、ふらけろ、スピード稼げ。この手よくもやる。何、結構入ったんじゃないですか。出撃する機体を選択してください。結構入ったんじゃないですか。いいよね。ぜひですね、あれが欲しいっす。戦艦の形を変えてください。あの道軍戦の形でいいんじゃないですかね。この Y と B は形状が違うんで。違う、微妙に違う。昔からなんですけど、ホワイトベースの方が
手法があって、メダル手法、それが痛すぎて、ね、フォーカスイフリート欲しいよな。程度で引いていてはシャアに笑われる。コンカスイフリートならあんなわざとモジュールガン詰めしなくていいんですよ。さらにできるようになったな。痛い。すごいことになってますけど、押し込まれてんな。出撃する機体を選択し、出撃する地点を選択してください。戦力の決定的差ではないということを教えてやる。まあ、イフリートで熱戦すればいけそうですね。まあ、あ、ピッと音がした。お前許さない。絶対許さない。カメラが。コスト度外視です。出撃する機体を選択して、出撃する地点を選択してください。いや、ネズミ意識だと思うんですよね。結果としてそうすると後ろに行くから、ネズミ対応で後ろに下がりつつ前線もされるみたいなのが典型的な。防衛戦うぬんっていう。相手前のめだからこっち向けば結構入れると思うんですよね。ユニットもう一気入れてくるかな。後手後手なんで攻めなきゃいけないですね。出撃する地点を選択してください。まあここはあとはまあ、LG よりマシかなと。LG よりただ入薬自体がまああんまり、まあ昔のマップって結構配置が変わってる、入薬なんかもめちゃめちゃ変わってるんですけど、それだけなんていうんですかね、運営としても試行錯誤がね、試行錯誤してる感じなんですよ。それが定まってないですね。自軍本拠点 Z の耐久値が残り50%以下です。自軍本拠点 Z の耐久値が残り私は入薬なんかなくていいと思ってるんですけど。無役オデッサインガンとか昔のはもういや新時代に強ぜ。だからインフィニットいけるね、いけますね。各位攻撃を優先したまえ。守っているだけでは勝てはせん。敵軍戦力ゲージが残り 50% 以下です。コンカスね、ま、狙いたいよね。なぜ避けんのか、他の攻撃もらったのか、バズーカから、いやブレミーかな。だけどここはこう、もう一回さらに狙う。自軍本拠点 Z の防衛をお願いします。ブルースの守備力が強い。
一発食らう。あえて食らう。あえて食らう。あえて食らいました。格闘を出す。相手はチャージだ。ビームシューターですね。壊れてる。時はあえて先出しするとそこに合わせられてこけるパターン。いや。これだけが本拠地。今回だったらこれ2枚いってたんじゃないかなっていう。まあ、だけど、うん、2期ぐらい、ここは本拠地になるんで、うん、本拠地ゲーなんで。2機ぐらいイフリートがいるといいかな。本家そうするとかなり、本拠地はいけるんじゃないかなという感じですね。これで無視って感じです。このマップは割とそんな感じでございました。それでは今回ここまで最後まで見てくれてありがとうございました。シュウでした。